心癒せとふるさとの虚空かな心癒せとふるさとの虚空かな遠藤若沢の句です二十四節気の虚空穀物の種に注ぐ雨が発芽を促し穀物を育むという意味があります この頃特に雨が多いわけではありませんが、雨が地を潤し穀物を育て始める季節なのです。作者はちょうど虚空の日にふるさとに帰り、田畑に降り注ぐ暖かい雨の情景に、自分自身も心を癒されています。